はい、皆さんこんにちは、しばたんです。はい、今回はですね、ちょっと久しぶりになってしまいましたが、シュナハンをやっていきたいと思います。はい、ということで結構リクエストをいただくんですよ。いつもシュナハンやってほしいっていうリクエストをいただくんですけど、最近は軽く食事制限をしているので、お披露目するような料理っていうのがなかったんですよ、本当に。そうなんですけど、リクエストもらっていたので、ちょっと今日はですね、そんなダイエット中でも食べれるレンコンチヂミっていうのを作っていこうと思います。ダイエットしてる方にもおすすめですし、普通に美味しいので、私は普通に味も好きでダイエットとか関係なく食べたりとかもするんですけど、今日はそれも皆様にシェアしようかなと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。はい、ということで、じゃあやっていきたいと思います。材料はまず、まあレンコンですね。私はこのセブンのやつ、下茹で済みの皮が剥いてあるやつ、これをねよく使います。楽なので、でも普通のレンコンでも大丈夫です。まああとは自分の好きな具材というか、チヂミに入れたい具材でいいんですけど、まあ大体玉ねぎは必ず入れるかな。1人前で4分の1個ぐらいです。で、あと今日はキムチがあったのでキムチを入れます。で、あとこれパプリカもあったので、パプリカはチヂミに入ってるイメージないかもしれないんですけど、美味しいかなと思ってパプリカも入れます。今日はこの3つかな。じゃあまずレンコンを洗っていきます。ちょっとこのレンコンが変色しないようにだったかな、匂いがきついんですよこれ。そうだから1回ちゃんと洗って、で、ここがポイントなんですけど、洗ったレンコンはしっかりと水をキッチンペーパーなどで切ります。このレンコンチヂミがつなぎを使わないんですよ。粉を使わないので、ちょっとね水分が多いとうまくこうつながらないっていうか、生地がちょっとベチャベチャになっちゃってうまくつながってくれないので、水分はしっかりと取ります。で、そしたらこのレンコンをすりおろしていきます。ここがね結構大変なんですけど、頑張ってやっていきます。すりおろすことでちょっとレンコンに粘り気が出るんですよね。この粘り気を利用してチヂミにしていきます。ちょっと滑り止めがないのでクラクラしちゃいますが、滑り止め買わないといけないな。これ本当に腕疲れるんですよ、マジで。この作業私本当嫌いなんですよね、疲れる私これで何回か指を擦ったことあるので、皆さん気をつけてください、あまり無理はしないようにおっ、じゃあとりあえずこんな感じで、でもちょっとこれ以上するの危険だなって思ったらやめてください。勇気を持ってやめましょう。まあでもこれは無駄にしたくはないので、ちょっと大きめな破片というかは細かく刻んでこの中に入れちゃいます。このさ、間に入ったやつどうやって取るのがいいんでしょういつも私こう指で隙間をこうなぞって取ってるんですけど、なんかいい方法ないかな。レンコンがやっぱ粘度があるのでくっつくんですよね、めちゃくちゃ。そしたらこの固まっちゃったレンコンたちをちょっと細かく、本当に適当で大丈夫なんですけど、切って入れていきます。これもなんか逆にこの塊が あった方が食感があって楽しかったりするんですよね。で、そしたら次玉ねぎを切っていきます。玉ねぎは薄切りで大丈夫です。これも入れます。ちょっとパプリカは一回半分にして、あとはもう薄く切っていきます。で、これも入れちゃいます。最後キムチ。キムチはまあ好きな量でいいんですけど、あんまり入れすぎるとこれも水分が多いのでつながりづらくなるんですよ。なので適量、どのぐらいなんだろう、入れすぎないように気をつけながらっていう感じでこのぐらいです適当にすいません。そして最後鶏ガラスープの素を入れていきます。これでもう味付けをしちゃう感じですね。いつも本当適当なんですよね。もう小さじ2分の1ぐらい入れます。はい、でもこれでほぼほぼ完成で、あとはもうこれを混ぜていきます。はい、まあ、こんな感じで
いいかな。わかりました。じゃあそしたら焼いていきます。私いつもこのごま油を引いて焼いちゃうんですけど、ごま油のカロリーも気になるわっていう方は、なんかまあオリーブオイルとかでも、まあ、そこまでオリーブオイルの風味つくわけではないと思うので大丈夫かなと。でも私はいつもごま油でやっちゃいます。まず油を引いて、あー入れすぎたかも火をつけます。中火ぐらいかな。でね、いつも私焼くときチヂミ大きいやつ1枚が良くて、これをねなんか適当にグワーって入れてここの中で成形するっていうかやるんですけど、ちょっと形綺麗にしたいっていう方とかだったら、これをまあ何個かに分けて小分けにして形整えてから入れてください。私は豪快に全部バーって入れちゃいます、いつも。はい、じゃあ多分もう温まってきたので、ここにドドンと入れちゃいます。グワッと取って、カバッと取って、これをもうこんな感じ本当豪快なんですけど、これをもう取ってちょっと平らにしていきます。ちょっと熱いので気をつけてくださいね。本当はねもうちょっとあの小分けにして綺麗にやって入れるとよりいいと思います。で、なんかちょっとまだ汚いので、この辺はこうフライ返しとかでこんな感じでちょっと表面を慣らしたりとかしていつもやってます。本来の粉で作るチヂミはもうちょっと生地が柔らかいと思うので、お玉とかでこう流し込む感じだと思うんですけど、このレンコンチヂミは割ともう固めというか水分がそんなにないので、ちょっと流し込むのは難しいんですよね。だからまあこんな感じでいつもやってます。これで表面が焼けるまで待ちます。どのぐらいなんでしょう、いつも感覚でやってるのであれなんですけど、とりあえず5分ぐらい待ちますか。5分待ってみます。ちょっともう良さそうなのでひっくり返します。うまくできるかな、ここでいつも結構怖いんですけど、いきます、せーの、おーできた。こんな感じで良いですね。ちょっと火落としますか、弱火で5分ぐらいかな。最初は様子を見ながらやってもらったらいいと思うんですけど、私は今4分ぐらいかな、4分いかないぐらいでひっくり返しました。レンコンだけなのにねちゃんとくっつくんですよね、こうやって。赤いですね、赤いチヂミ。はい、ということで5分経ったので火を消しまーす。ね、これでお皿に移し替えて、はい、ということで完成しました。こんな感じでレンコンチヂミです。じゃあ食べたいと思います。はい、ということで完成しました。こちらちょっと食べやすいように切り分けてありますが、全然切り分けなくても大丈夫です。あ、であとこれはきゅうりと塩昆布をただ和えたものです。ではすぐいただきます。ちょっとこっちから食べていいですかきゅうりから。うん、うんふん、いい音ですね。私夏のあのお祭りのきゅうりとか絶対食べてたんですよね、ポン漬け。あれ私大好きなんですよ。めっちゃ美味しくないですか、漬物。きゅうりの漬物大好き。じゃあこちらいただきたいと思います。なんかチヂミって結構タレにつけて食べることが多いと思うんですけど、私今回キムチを入れてるので、キムチの味って結構強いから全然キムチを入れる場合はなくても大丈夫かなと思います。タレが欲しいっていう方はなんかポン酢とか、ポン酢にちょっとコチュジャン入れたりとかして食べるといいと思います。ではいただきます。うん、うん、うん、パプリカ初めて入れてみたけど美味しい。全然タレなくてもいけますね。普通のチヂミで比べると
やっぱりもちっと感っていうのは少ないです。レンコンだけなので。でもレンコンだけでこんなに美味しいのっていうぐらい美味しいんですよ本当に。自分の好きな具材でできるのでぜひ試してみてほしいです。ちなみにこのレシピはですね、今もジム通ってるんですけど、前にジム通ってた時、まだ愛知に住んでたところに通ってたジムで教えてもらったレシピで、まあ、レンコンは食べても大丈夫って言われてたのでよく食べてました。これすごい美味しいイメージがあったんですよ。いや、そういえばあれ美味しかったなと思って作ってみようと思って作ったらもう美味しくて、最近は結構これずっとハマってます。うん、私が好きな具材は、まあ、玉ねぎはもちろんいるんですけど、玉ねぎとキムチとちょっとカロリー高くなっちゃうんですけどチーズを入れるとめちゃくちゃ美味しいです。まあ、あとはなんかイカとか入れても美味しいだろうし、ニラいっぱい入れても美味しいだろうし、あと韓国海苔とかもバーって入れても美味しいと思います。レンコンさえあればできる簡単メニューなので、ぜひ皆さんやってみてください。はい、ということであとはゆっくり食べたいと思います。ちょっと久しぶりのシナハンでしたが、今回はダイエットメニューということでダイエットしてる方でも楽しめるチヂミですので、ぜひ皆さん作ってみてください。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ。